どうも、菅大地です。どうも、ひかりです。川口優です。ということで、今回は静岡県にありますレンブラントゴルフクラブ御殿場に来ております。はい、お二人の強化ラウンドということで、はい、はい、まあ、ひかりちゃんは、30代が7月中に出たんだっけ。はい、そうです。はい、そして、はい、りなちゃんも実は、はい、ハーフ39が出ました。出ました。ありがとうございます。ありがとうございます。まず70代をね、出すためには30代は絶対必要ですから、そこのまあ一歩踏み入れたっていう、はい、まあ、お二人とも飛距離が出るので、うん、しっかり戦略的なマネジメント的な部分もこう考えながらスカをメイクしていただきたいと思います。はい、はい、じゃあ今日の意気込みの方、じゃあリナちゃん。いや、結構緊張しちゃって今はっきりちょっと今日すっごい緊張しちゃってるんですけど。何それ。昨日出しちゃったもんだからもう嫌だと。昨日ちょっと頑張ります。なるほど。はい、ひかりちゃん。はい、御殿場まで来たので富士山が見たいです。何や、来る途中は見えたよね。見えます、めっちゃ見えてるね。ということで頑張りましょう。はい、直線に140ヤード。ピンはすごい手前です。48度でガッツく風フォローなんで多分。グリーンとグリーンの間。おー、ありました。距離ピッタって感じ。うん。良さそう。右サイド。右サイド。おー。乗ってるの見えんのかな、これ。はい。103ヤードのパー3。ピッチング。風はフォロー。ちょっと抑え気味でちょうどいいって感じだね。うまっ。何その打ち方。イエーイ。ちょっと大きいけどうまいですね。普通にこう筋って飛んでいくもんね。普通です。ひなちゃんもピッチング、まあ、フォローだから、まあ普通に打つとあの辺だから、まあ安全に行くならね、あれも悪くないけど、下りのパターが残るっていう、ちょっと今日は難しいピンチですね。おー、いい当たり。あ、めっちゃいい。スライスしなくなってきたね。ナイス。距離ぴったり。いいところ。いいね。はい。進化したね。進化しました。あの、一体化がもうかなり大きいと思います。一体化レッスンが効いてます。一体化レッスン。はい。52でいくよ。はい、52。惜しい。オッケー、ナイスパーン。先ほどはこの距離も長いパーパットが入ってます。おー、いいかも。タッチアイ、タッチアイ、ジャストで、これわー、切れてる。ナイスパー。ナイスパーです。ありがとうございます。相当いいパッティング。失礼します。さあ、りなちゃんバーディーパット、ちょっとスライスです。いい。おー、ちょっと浅め。やばい。うん、ちょっと打ったね、今のね。ナイスパー、上手。いいパッティングだったね、今。なんかパーを取る雰囲気はまた変わってきましたね、これね。バーディーチャンスからのパー。はい、そうです。なんか、頑張ってっていうか、まだチャンスが出てきました。ナイスです。ありがとうございます。ミドルの278ヤード、短いですね。ナイスショーでーす。あー、これバンカーまで行っちゃうわ。バンカー手前に刻もうとした。行ったみたいです。278ヤード。ちょっと左から取ろうか。グリーン面見えない。そうなんです、ピンがね、見えない。こっちから取りますね。来たー、これは乗ったよ。すごい実況中継。ナイスです。でかいでかいでかい。でかかった。278ヤード、先生届きますね。230で乗るからいけるんじゃない。左。どうだ。でも落ちてきそうだよ、これ、ね、多分大丈夫。全然大丈夫。ちょっと引っ張っちゃった。
めっちゃいい。やばいやばい。いい球だね。めっちゃいい球。ナイス。飛んでるし。バンカー手前ラフ。ナイス。イボミ化してきたんじゃん。うわー、イボミ化。うわー。雲の流れが強いです。さあ、68ヤードとの情報です。58度で、ピン右サイドですが、しっかりセンターの方狙ってこれるか。ああ、いいんじゃないか、これは。惜しい！ちょい手前。ちょっとスポ抜けたか。はい、35ヤード。56度。チーナ選手。これはいいアングルからのアプローチ。うん、いいんじゃないか。おー、バーディーチャーンス。しかしピンは結構傾斜に来てありますから、これはショートパットでも難しい。はい、グリーンの左奥から行きます。58でした。おー、いいよいいよいいよ。おー、いいよ。あるあるある。あー、超速っ。うん、ナイスです。ピッチング、オッケー。いいね、いいね、いいね。ナイス。いや、うまい。ありがとうございます。先生、ありがとうございます。うまい。ちゃんと受けてないもんね、狙ったところに。いやー、惜しい。ナイスパー。ありがとうございます。ティーショットからの、はい、ナイスパーだよ。でも今の悔しいです。いやいや、パーなんで悔しくないです。131ヤードピッチング。うわー、上げてますね。いいよ、低めの感じで。ナイスです。ナイスです。112ヤード、はい、ピッチング。ピッチングです。あ、いいね。もう匠くんともう番手が変わんないアイアン。いい、なんかバランス、バランス崩れまくってるけど、ナイスオン。よし、いいよ。耐えれなかった、左足が。イケイケ光だよ、これは。さあ、そしてここに来て、はい、パーを量産し始めた。9番でいきます。9番、はい、あー、やめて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 。おー、出てきた出てきた、セーフ。ちょっとここは新しい課題ですね。はい、フェイスだけ変えちゃう問題みたいな。はい、56。ビアンカ5ですね、これ。うまっ。これいいよ。なんなんすか。ありがとうございます。うえ、ナイス。まさかのオーバーでした。結構感触は良くない。なんでだっていう。やっぱり標高高いから飛ぶのかちょっと。なるほど。おーおーおーおおお、最後フックなんですね。ナイス。上り、ちょっとフックっぽいかな。はい、打ったねー。あー、打ちすぎた。狙いに行った。今は、パーンって上げちゃいました、こう。おー、ナイスパー。ナイスパーでーす。来た言うの早かったけどね。結構左ギリギリから入った、今。ナイスパー。ナイスー。ナイスパー。ありがとうございます。いや、今のね、パターの構え相当いい構えしたよね。お手本のような構えした。本当ですか。うん、この間一緒に回った人にはケチョンケチョンに言われたんです。ケチョンケチョン。こんなんじゃダメだよ。はい、376ヤードですね。これも打って大丈夫かな。もうグリーンにいるから。まあ大丈夫か。うん、ナイスー。
最高のショット撮れました。マジでちょうどね、今のだけ太陽出てて、やばい、青がもう、あ、青って感じ。いい絵ですね。青が青。はい。そのカンツリーをめがけて。11月に貸し切りコンペありますから。本当ですね。おお、帰ってきてる。帰ってきてるよ。そのカンツリーに。もう大丈夫じゃん。山の上で見えてるの。さあ8番は292ヤードの方かな、打ち下ろしのホールです。そうそうそう、いいよいいよ。これであんまり大丈夫な、大丈夫大丈夫、インサイド引きすぎない。完璧。ありがとうございます。カートが開いた方向に。ドン。オッケー、ありがとうございます。やっとだ。ナイスです。フェアウェイ。ありがとうございます。いいね。ちょっと流されたよ。やめて、バンカー越えちゃうのは。あ、いいところ。うわ、危ない。結果オーライ。うわ、久々なんか出てびっくりしました。101ヤードです。ちょっと上げで足りないかもしれないけど。フルショットできないなら9番の方がいいですかね。ライ的に。でもラフからだから、しかも手前花道が平らでしょ、はい、だから結構転がって乗るっていうのもさ想定できるから。分かりました。あんまり大きい番手じゃない方がいいと思う、はい。まあ、ここはちょっと短く持ってつま先上がりの分、はい、おー、いいよいいよ、すげえいい抜け方してる。ほら、ナイスオンでしょ。乗ってる乗ってる。ありがとうございます。これやっぱ急だとちょっと怖いよねって感じ、はい、で、ミスった時に、はい、やっぱ飛ぶミスになるからね。左引っ掛けとかさ、出た時にやっぱ左奥行った時にやっぱ難しくなるから。66、はい、5パッチかいいか悩むな。距離的には5パッチで打ちたいけど、まあフルショットでなんか変な感じになるなら 5-2 で抑えて打ちたいかな。58フルで、はい、しっかりちょっとフェース面見て、ひかりちゃんフェース、フェース、フェース、フェース見て、こんな、はい、汚れてたらいけません、サンドウェッジは。ダメでした。アプローチウェッジ、サンドウェッジはもう特に溝命だからね。はい。しっかりハンドファーストでね、救わないように。その素振りだと救ってる。救ってる。ちゃんとまず縦の素振りを1回2回して、そうそうそう、そっからちゃんと下に行くよっていう。そう。うん。ギリギリ右残るか。ちょっとこぼれたか、こぼれてないか。いや、ナイスオンじゃない。でしたね。一応。匠先生が何も言ってくんないか。40ヤードちょい。うん、優しく打つ、ナイスです。ちょっとね、ちょっとこぼれますか。思ったより乗ってしまったね。こっちのグリーンを初めて使いますけど、これ真ん中から下ってるんですね。リナちゃんからだから、はい、スライスの途中から結構下りだね。お、強いけど当たれ。あー、ちょっとね、下り強いよ、ここはね。いいラインだったけどね。バーディーパット。おー、ナイスライ。切れなかった。お先やめとき。やめとく。いや。お先やめとき。お先やめとき。ナイスー。ありがとうございます。です。右縁ちょい外しくらい。おー、強く打った分。惜しい。オッケーオッケー。そう、打つ前にしっかりこう肺に息を入れて、ふーってゆっくりこう吐いていく感じ。危な。ちょっと危な。怖っ。まあでもお先ね、お先して外したらやっぱ後悔するから。本当ですね、うん、絶対ですね。みんなでもそれありがちですよね。絶対ありがち。ありがち。まあやっぱり当然ね、進行上こう置きありとかね、行かなきゃいけない時もあるけど、うん、うん、451短。今日は短いですね。いいですよ。手離してるけど、手離してるけど結構飛んでそうですよ、これは。ナイスです。
結構いったよこれ。あー、いい当たりよ。どこだろうな。おう、この辺にいるはず。左キックしたよね今ね。392ヤードパー5。そう、そんであの山って書いてある真ん中を狙う。山田さんの一番長い線。ちょっとずらした。ちょびぎ方向。おう、ちょびぎ手前。はい。大丈夫大丈夫。大丈夫でした。うん。おお、当たりいいけど、ちょびぎ方向。ちょびぎ手前、はい。同じようなとこあるね。これも下半身動かさない。あんまり動かさない。で、前傾浅くして近づくのが大事。あ、そうそうそう。おお、いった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 。ちょい右。まあまあ、大丈夫そうな。ちょっと先っぽ。まだ先っぽだからね。やっぱまだ遠いんだよ。割とこうね、前傾浅めの、そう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 、綺麗なドロー打ちましたね、右から。いい方向だと思う。黄色が生えてるよ、黄色が生えてますか。うん、いい黄色生えますよね、カラーは。黄色は好きなんですね。今までにいなかったタイプですか。黄色、派手柄。派手柄、派手カラーか。あ、まあまあな、派手柄は着ないんですよね。106、はい、106ヤード。うん、安全にナイスオン。50ヤード。56度、ほい。うまい。アプローチ、うまっ。ナイス。ありがとうございます。うまい。もうちょっと縦に上げてみな、クラブ。上に、顔の横に上がってくるような感じ。テイクバック。こんな上げますか。ヘッドがこうやって顔の横に来る感じ。おお、いいね、いいね、いいね。ナイスアウト。ナイス。ありがとうございます。うわ、全然でさ。ありゃ。ありゃ。これだとやっぱ弱い。意外と重たいわ。意外とこっちに来ない。結構行きそうに見えるけどね。おー、一回出た。やっぱりです。あざす。ナイス。これバーディーチャンスや。バーディーチャンス、はい、今日めっちゃ近めバーディーチャンス多くないですか。近めバーディーチャンス2個目じゃない。全然ない。打った。今打った。バチン打ったね。ナイス。あー切れた。ゼルダのキャラクターみたいな顔してた今。何のゼルダ。外した時。ナイス。ありがとうございますよ。ゴロンやだ。前半終了。え、でもさ、リナちゃんはなんだかんだ、はい、普通に全然40代って感じだよね多分。深井ちゃんは？私はあのダボを取りからパーです。ずっとスーパー。ダボを取りからずっとパー。パー。ずっとパー。はい。ファイブオーバー。はい。マジで。はい。本当だ、ずっとパーじゃん。本当です。